はい、皆さんこんばんは。こんばんは。3ランセットからはい、組んでいってますね。もう組みました。はい、結構かかった。投入していきます、うん、はい、まずはこっちからいきますか、うん、これは GKU。 そうね、スマトラの CBF1 メスサイズが52。普通サイズ選んだ今回。あ、そうでしょ、うん、理由は、どうかな、まあ、実験的な部分が大きいかな。オスはもともとギネス持ってる方の買ったやつ、うん、そうそう。材は何本入れたの？材2本。これあれ使っとる、禁止材も。あ、片方禁止材。うん。あ、じゃあ1本余っとったやつをこれ使ったんですね。そう。はい、まずはスマトラ。スマトラ。これはサンバです。はい、サンバです。サンバです。不安やけんお酢入れとくちょったけど、どういうことで？あとでこれお酢入れよ、顎縛って。ああ、まだ顎縛ってないけど、うんうん、お酢の餌のためがちょっと食べよるちゃうけど、うん、ちょっと弱い、ね、ああ、そう、かかってない可能性があるってこと。うん、そうそう。サンバレース45、大きい方やけどね。サンバレースはとにかく顎短いの出したいね。もうとにかく顎短いやつ。そうそう。異常に異常に短いやつを狙っていくと、うん、まあ、狙って出せるもんではないけどね。ちょっとお酢後で入れとこう。はい、おメスはもう早い、もうバンバン動くよ、ね、うん、はい、2個目はサンバです。次はカガヤン。カガヤン久しぶりに出ました。カガヤン、カガヤンはちょっと特殊なやつが出て、うん、F1 で販売元さんが買い戻してしまったというね、全部だけは今回は販売してないと。あ、一頭も販売してないって。一頭も販売してない。あ、そうやっちゃ、うん、自分のブリード用1個取って、はい、あとは全部販売元さんに返した、はい、でもブリード用だけ残しとっちゃ、ほんと。そうそう、ブリード用だ、自分のブリード用だけ。ちょっと先にこっち入れようかな。これ A ラインこれあれね。はい。イサログ。イサログ、まずイサログの方から入れましょう。A はもう組んどるんですね。うん。これは C。C はどれ入れると ？C は大きい方。大きい方。うん。なるほど。なんだ。これは何ミリだっけ？37ミリ。37ミリ。はい。小さいね。そうね、小さいですね。小さいな。45とか出たら相当大きいじゃないか。でも何が低音やったら低音、いや、47ぐらいかな。あ、まだ行く、うん、で、こっちが、B ライン35。取れればいいけどな。まあ3発あるけんね。まあ分からんけどね。うん、まあでも、オスがおるけね、ちょっと安心はしてるよね。少しだった時の、うん、そうそういえば、メスも検品してなかったね。綺麗だったよ。え、綺麗だったよ。あ、そう、うん、これ見てなかったね、全然。あ、そう、うん、顎も全然欠けてもないし、うん、ほんとね、引っかかりも良かったし。あ、そう、うん、小さいだけ。小さいだけ、35ミリ。本当、国産平田並みに。確か最初の人の40ぐらいだったもんね。あ、A ラインのやつ、うんうん、大きかったよね、うん、あれが卵の上だよね、まででかいからね、うんうん、はい、ちょっと止めとって。はい、かしこまりました。カガヤ43ミリ、カガヤ43ミリ、結構大きかったよ、ね、大きくはないよ。そう、うん、カガヤのオスのイメージが強すぎてさ、ちっちゃかったやん、買ったやつは。43ミリ
加賀屋、加賀屋以上ホスはもう入れんと、加賀屋はもういいね、もうバリバリ活動しとったけん。ああ、そう、うん、5セット追加、すごいね。5セットかな、まあまあいいですよ。全部平田ね、うん、全部平田。最近は二股とかもね、いろいろありよったっけ。二股、二股ゲームも結構セット組みよって。うんうんうん、そうね。全平田はち珍しいよね。珍しくはないか、うん、平田メインよね、うん、そうか、もともとはずっと平田メインよね、ほんと。はい、それでは5個サマーセットメス投入、うん、ご視聴ありがとうございます、はい。